はい、というわけで皆さんどうも毎度おなじみオックスアウトでございます。今ですね、皆さんにご覧いただいた映像は、今回こちら、ソニーから新しく発表された、Vlogcam ZV-1F で撮影した、この ZV-1F のね、ウェブ CM になります。で、今回の動画ではですね、いつものことながら、先行して使用させていただいた、使用感だったりだとか、あとはやっぱりね、この Vlogcam といえば、ZV-1 があるんで、それと比べて、どう変わったのかっていうところも合わせてね、お伝えしていければなというふうに思います。こっちが ZV-1 なんですけれども、早速、これを見るとね、皆さんお気づきじゃないですか。まずね、レンズのフィルターがつくようになったんですよ。はい。なので、これ、ちょっとね、この間の撮影用にいろいろつけて、撮ってたんですけど、はい。こんな感じでですね、フィルター等がつけられるようになってます。で、さらにこの2つ、よく見比べていただくとわかるかな。今まではズームレンズがついてたんですけれども、今回からね、単焦点レンズになって、でより Vlog で使いやすい 20mm の広角レンズとなってます。前のね、ZV-1 は広角端で 24mm からだったので、ちょっとね、Vlog を撮ろうとした時に、24mm だと、気持ちちょっと狭いかなって気はしたんですけれども、それがね、20mm になったっていうことで、よりね、疲れにくい体勢で撮れるようになったんじゃないかなと思います。で、僕個人的には、Vlogcam を撮るときって結構ね、やっぱ自撮りすることが多かったので、正直、ズームで 70mm まで寄って撮影するってことは、あんまなかったんですよ。なので、どっちかっていうと、今回この、マイナーチェンジモデルの ZV-1F の方の、この 20mm っていうのは嬉しいかなっていう感じですね。で、ZV-1 の 24mm 側の F 値は、F1.8 だったんですけれども、それがね、今回は、20mm で F2 になってるので、少し暗くなっちゃったのは残念かなっていう気はします。で、この ZV-1F のセンサーは、ZV-1 と違いはないんですけれども、ただね、オートフォーカスについては結構変更点があって、今回こっちの ZV-1F はコントラスト AF のみになってます。前の ZV-1 では、増面位相差 AF と、コントラスト AF を組み合わせたファストハイブリッド AF を、搭載していたので、いやーちょっとね、そこ変わっちゃったかっていう気は最初したんですけれども、こういった自撮りをする限りでは、何かね、こうピントが暴れるっていうことは全然なくて、言ってもこれだけね、近い距離なんで、しっかりと顔認識、瞳認識っていうのはして、そこでね、こうピントを取ってくれるので、そこまで変わったっていうのは、使ってて、極端に感じるかっていうと、こうやって撮ってる限りでは、なかったかなっていう感じはしますね。で、今回ね、僕はウェブ CM の撮影をしていたので、こうやってね、外に向けて、このカメラで撮影をしてることが、結構多かったんですけれども、たまにですよ、ほんとたまにピントが少し合いづらいかなっていうケースはあったかなっていう感じはしました。とはいえね、僕の場合は今回そのウェブ CM を撮影してたので、そのピントとかも結構シビアなんですよ。普通の Vlog として撮影してるっていう分においては、そこまで正直シビアになる必要がないレベルかなというふうには思います。で、あとね、もう一つ変わった点でいくと、前の ZV-1F は、内蔵 ND が入ってたんですけど、それがね、なくなってます。でもね、さっきもお伝えした通り、前にね、フィルターが付けられるようになったので、それに関して言えば、僕はどっちかっていうと固定 ND よりも、バリアブル ND の方が、撮影する時には、あった方がいいかなと思うので、一長一短というか、プラマイゼロかなっていう気はしました。またね、メニューも新しい世代のものになったので、ここ最近のアルファとかにも搭載されているようなカテゴリーがね、左に来てるやつですね。これに変わってます。アルファにもない機能でいくと、面白いのが、アイコンタッチ機能っていうのが、新しく備わっていて、これをオンにしてあげるとですね、このモニター上にタッチして切り替えられるアイコンがいくつか出てきて、例えば、商品レビュー機能とかを、これでオンとかオフとかすぐ切り替えられたりだとか、あとは、クリエイティブルックだったり、もちろんね、レックですね。これもワンタッチでここからレックスタートみたいな、ことがね、できて、ちょっとね、スマホっぽくなってますね。実際にね、下からこう上にこう、モニターをスワイプして、ファンクションメニューを呼び出すなんていうこともできたりするので、
まあこれはね、今回ね、このカメラはね、完全にこうスマホ層を狙ってきてますね、ソニーさん。っていうのもね、結構今回はね、価格も攻めてきてるなっていう気がしていて、プレスリリースにもあったんですけれども、これらのね、ZV-1F の市場推定予想価格が、まあ、税込みで82,000円前後ぐらいになるんじゃないかっていうことで、こっちの ZV-1 と比べても、やっぱりね、初心者の方がよりね、気軽に始めやすい価格帯になってるんじゃないかなっていうふうに思います。で、この Vlog カムは、まあ、結構ね、その Vlog に特化したっていうところで人気を博して、まあ、いろんな機能が搭載されてたと思うんですよ。例えばね、こう、常にこう、顔の明るさをキープする、顔優先 AE だったりだとか、あとは美肌効果だったりだとか、背景ボケ機能だったりだとか、商品レビュー機能だとか、まあ、いろいろありましたよね。この、いわゆる Vlog がすごくやりやすくなるっていうような機能。当然ね、それも今回この ZV-1F の方に、全て搭載されているので、そういった機能や、よりね、Vlog に特化したこの 20mm のレンズだったり、まあ、あとはやっぱりその価格ですよね。っていうことを考えれば、これもまたね、Vlog 用途のカメラとしてはさらに人気が出るんじゃないかな、なんていうふうに個人的には思います。こういった Vlog カムで、ぜひね、映像の楽しさっていうのに触れていただいて、でもっとね、凝ったものを撮ってみたいな、なんていうふうに思ったら、まあ、S&Q 機能とかを使って、まあ、スローモーションで、いわゆるね、冒頭に見ていただいたような、少しちょっとこう、シネマティックな表現だったりだとか、あとはまあ、そのクリエイティブルックの機能があるので、まあ、それを使うとね、パソコンに取り込んで、なんかこう、複雑な編集とかをしなくても、すごくね、なんかこう、見栄えがいいような色味とかっていうのにも簡単にすることができるので、ぜひね、これはチャレンジしてほしいなというふうに思います。で、それで、なんだ、映像ってすごい楽しいじゃんとか、もっとね、より凝ったものを撮ってみたいな、なんていうふうに思ったら、まあ、ソニーのカメラのラインナップはですね、ここから小刻みにいっぱいあるので、その中からね、ぜひ、また次のこう、ステップを踏んでいって、いただけるといいんじゃないかな、なんていうふうに思います。はい。というわけでね、本日僕のね、この ZV-1F の、まあ、紹介は以上になるんですけれども、まあ、いろいろね、まあ、こう、口で言うよりも、まあ、最後に実際にこれで撮った、まあ、映像を見ていただきながらね、本日は、皆さんとお別れしたいなというふうに、思いますので、最後までそちらの方もご覧いただければなというふうに思います。では、また皆さん次の動画でお会いしましょう。ピース。とりあえずお腹が空いたので、まず腹ごしらえをしたいな。どこに行こうか。すごい人だね。人が多いから。人が多いね。ちょっとね、ソニーさんの、動画だから人を映すわけにはいかない。そうなん映ってたとしてもモザイクかけなきゃいけない。後処理が大変だ。そう、俺の仕事が増えるだけ。音声はどうなんですかね。多分周りがうるさいからほとんど聞こえてないんじゃないかな。リコさんの蚊の鳴くような声がこの街の中で聞こえるかどうかっていうのも、なんだっけ、どんなんだっけ。で、このまま光が当たってるところに向かって歩いていきます。これが顔優先 AE ですね。これが、顔優先 AE です。AE というのはオートエクスポージャー。オートエクスポージャーです。どうや。どうや。これが今美肌モードオフの状態なんですけど、はい、オンにするとじゃんですね。そんな変わる？リコさんもともとお肌がお綺麗なんでね、コントラスト AF しかないんですよ。なんで、まあ、ちょっとその辺は不安かなっていう気はするんですけど、でも使ってみた感じ、ずっと今ね、これ瞳 AF 使ってるんですけど、まあこうやって Vlog を撮って、まあ、顔がしっかりと映ってるような状態ではなんかそんなピントが暴れるってこともないから、まあ、やっぱ Vlog カムなんで、まあ、そこはね大丈夫かなって気はします。はい。っていう感じです。ではリコさん、皆さんにバイバイ。バイバイ。